感染爆発してても、菅総理はオリンピックをされるというお気持ちなんですか。そんなことは全く申し上げておりません。開催にあたってはよく聞いてください。選手は大会関係者の感染対策をしっかり講じ、安心して参加できるようにする。感染症じゃなくて、この経済苦でもう生きていけない。菅総理の頭の中は、オリンピックファーストで、結局コロナ対策、二の次になってしまってるんではないかなというふうに思えて仕方がないんです。大変失礼だと思いますけど、私はオリンピックファーストでやってきたことはありません。感染急増のステージ3、感染爆発のステージ4、その時にもオリンピックはやるんですか。お答えください。開催にあたっては、選手は大会関係者の感染対策をしっかり講じ、安心して参加をできるようにするとともに、国民の命と健康を守っていく、これが開催にあたっての基本的な考え方です。感染爆発してても、菅総理はオリンピックをされるというお気持ちなんですか。そんなことは全く申し上げておりません。開催にあたってはよく聞いてください。選手は大会関係者の感染対策をしっかり講じ、安心して参加できるようにする。国民の命、暮らしを守る、これとオリンピック・パラリンピックの開催を両立させることは、不可能と言ってもいいんじゃないかと。専門家についてはそうじゃないですか。専門家はそれぞれの専門分野について科学的な知見をおっしゃっている。専門家の厳格な行動管理を実施をし、さらにルールに違反した場合には大会参加、資格を剥奪をする。こうした措置を講じていきたい。さっきから繰り返しじゃないですか。ですね、今先ほど総理がおっしゃられた通り、世界中から今基本的には入国止めているわけで、一部入っておられる方がおられますが、国際的に你有话想说却苦无发声的管道吗？你对事情有不同的见解，却无人倾诉吗？年轻学子们站出来，说出你们的想法，让我们听听年轻人的心声。闹辩风下，强力征求学生辨识，只要你敢说，我们就敢要。赶紧拍摄影片，然后发送到我们以下的信箱，就会有专人跟你联系。还有，别忘了订阅我们闹辩风向的 YT 频道，按赞，开启小铃铛，就不会错过我们精彩的辩论哦。各位朋友，闹辩风向，敢嘴就来辩。